ぴょんぴょんぴょん、おはようございます。釣り子 TV です。今日の動画はこちら、ジーニアスプロジェクトから新しく登場するですね、このベイトリール、その名もね、ゴライアス。これでね、魚が釣れたので、まずはこちらをご覧ください。だよー、おかっぱりー。おお、引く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 。よいしょよいしょ。はい、新しく入手したゴライアス。初フィッシュはブルースレンダーでね、フリーリグで来てくれましたよね。ちょっと小粒だけど気持ちいい当たりでした。じゃあ逃がしてあげます。はい、改めてタックルですけど、ブルースレンダーをこういうね、極小の 0.9g の重りでフリーリグにしてね、これで投げてみております。で、リールはね、ジーニアスプロジェクトの、ゴライアスね、これにロデオクラフトのホワイトウルフの組み合わせ、はい、こんな感じでやってみております。はい、というわけでね、カニブンブンと追いかけ回されながら、使ってきたんですけども、インプレレビューっていうような感じでね、どんな感じだったのか、思い出しながらね、ちょっと語っていきたいと思いますけども、まずね、こちらのゴライアスというリールは上位機種のですね、グラビアスのいいところを残しつつ、ただこのボディの塗装とかですね、あとその他のちょっとした部品の変更によって、買いやすくなっている。あとね、グラビアスは、ネットでのみね、買うことができたんですけども、一般のですね、釣り具屋さんなんかにも、並ぶようになるよっていうことで、まずね、使ってみた感じ、このゴライアスっていうのは専用のゴライアスのスプールがついてるわけなんですね。で、これっていうのが従来のグラビアスよりも少しね、糸が巻けるようになっている、そんな、スプールになっていますので、実際に使ってみた感想としては、例えば、別売りで登場するですね、シャロースプールとか、あとは従来のグラビアスのスプールに比べると、若干ね、ピーキーだなっていう印象がありました。セッティングがですね、バッチリ決まると、快適に快適にどんどんなってくるんですけども、最初はですね、このブレーキ設定どうしようかなと、キャストコントロールですね、ここどうしようかなっていうのを少しだけね、調整したかななんていう印象があります。で、自分の場合はですね、だいたいこのブレーキを8.5 とか9とかね、結構強めに設定していて、で、キャストコントロールはですね、こうガタつきが出ない、
それぐらいに調整して使っているんですけども、セッティングが決まるとですね、そんなにまあここら辺の調整を変えなくても軽いルアーから、重いルアーまで比較的投げやすいかなっていう印象はありましたが、最初ね、ちょっと調子を出すまではまあベイトリールって一般的にそういうもんだと思うんですけども、少しねこのブレーキどんなもんがいいかなとかね、いくつか調整しながら鳴らしていったっていう、そんな印象がありました。で、糸はねこれフロロマイスターの14ポンドラインを巻いているんですけども、それで動画の中ではですね、ブルースレンダーのフリーリグで、魚をゲットしたんですが、その後はねこんな感じの猫リグ、こういう感じの仕掛けも使ってみたりとか、はたまたプラグを投げてみたりとかね、いろいろやってみたんですけども、まあこれなんかはね、そんなに大きくないワームに 1.3 グラムのネイルシンカーを入れて、でこうシリコンチューブでマス張りでっていう、こんな感じのリグなんですけども、こんな感じのもね非常に投げやすいなって、必要十分な飛距離は出るなーなんていう印象がありました。でこれ深溝スプールなんで、超軽量なプラグとかまではちょっと今回、試してなかったんですけども、なんだろう、中量級よりちょい軽めから重めのやつまで、バヒューンとね飛んでいくなーっていうね、例えば 10g のシンカーに、まあ、テキサスリグとかねブルースレンダーとかそういったのをつけて、で太軸の針で投げてみた感じなんか、まあ、そこら辺が一番、使いやすいかななんていう印象があったんですけども、ちょっとね遥か彼方まで飛んでいってくれたなっていう印象があって、まあ、無理なくそういう遠くに、飛ばせるっていうことは、近距離のキャストなんかもねすごい精度よく投げれるねことになりますので、まあそんな感じで非常に、使いやすいなっていう印象はありました。で、このねハンドルが少し長くなっているんですけど、いわゆるまあパワーハンドル風に従来のグラビアスと比べると少しだけ長くなってるわけなんですが、ここら辺がねすごいこう力を入れやすくてね、巻き取りが非常にスムーズだったな。ハイギアの、これね 8.1 対1っていうモデルね、ここエメラルドグリーンのねマークが印象的ですけども、こういうハイギアのリールなんですが、このハンドルが長くなってる分かね、ちょっとパワーハンドル化してる印象なのか、すごいね巻き取りとかちょっと抵抗のあるものなんかもグイグイね巻き取れたりして、まあそこら辺もね、使いやすいななんていう印象でした。で釣り方なんですけども、まあ軽めのフリーリグで組んでいたので、結構根掛かりの激しいポイントなんですよね。結構枝とかがね下に沈んでいて、まあ、そういったのをちょっと重り重くするとねすぐ根掛かりしちゃうんで 0.9 グラムっていう非常に軽いシンカーで、でふわふわふわってね、泳がせて、それでもって、やっていたんですけども、まあ、ここら辺はね、まあ、リールっていうよりこのロデオクラフトのホワイトウルフっていう竿がね、これねめちゃくちゃ感度がいい竿なんで、結構ふわふわの状態でもですね、カンカカンっていう感じで、ああいう小さめのサイズのバスもね、すごいバイトが感じ取りやすくて、でハイギアモデル使っているので、まあそこら辺はね、グリグリグリって巻いてね、バチッとね、フックセットもできたなぁなんていう印象で、まあなんというかやっぱりね使ってみて、グラビアスの血筋ですからね、まあ本当トラブルなく、これも14ポンドライン巻いてフロロカーボンで、まあ結構ゴワゴワの糸ですけども、結局ね終日いろんなルアー実は試してきたんですが、すごいトラブルっていうのが起きずにね、快適に使うことができたな、ね、終日気持ちよくね、ベイトの釣りが楽しめちゃうっていうね、まあそこら辺は非常に素晴らしいな。問題は、1日やったんだけど、実はあの1匹しかね、魚釣れてなくて、本当はね、なんだろう、大きな魚をかけて、ドラグの効きとかね、まあ、そんなところとかもね、インプレしていきたかったんですが、残念ながら今回ちょっと大きなサイズはお預けっていうことで、引き続きですね、まあ、このリール使っていろいろなね、
シチュエーションでいろいろなルアー投げてみようかななんていうふうに思うんですけども、まあ印象としては結構本当軽いルアーとかを快適にスパスパ投げたいよなんていう方は、別売りのシャロースプールね、一緒に買うか、もしくはまあゴライアスではなくてグラビアスをね最初から選んじゃうね、ここら辺も、選択肢の一つになってくるんじゃないかなっていうのは感じました。自分はねジャスト、この太めの糸が自分の入れたい量がっつり巻き取れるこのちょっと深みぞの、スプールっていうのがね非常に嬉しいので、まあこのセッティングのまんま、使っていくかなっていう感じですが、あ、まあちょうどここにもあるんで、まあこれはね1周年記念のリミテッドモデルなんですけども上位機種のグラビアスね、まあハンドルの長さが、ちょっと長くなってるよっていうのと、ここのねラインメモリーが、なくなってるよっていうところとか、あとはねこっちはねドラグクリック音がついてるんですけども、こっちはね、ドラグクリック音がついてないですよとかね、そういうねちょっとした違いはあるんですけども、一番の着物、ブレーキシステムと、まあ音は出ないですけども、ドラグの出て行き方とかは上位機種とね変わらないということなので、まあね、シャロースプールとかねベイトフィネスとか好きだよっていう方はまあ最初からこっちのグラビアスを選んじゃうっていうのもね、まあ先ほどと重複しちゃうけどもありかなね、そんな風には、最初使ってみて感じました。ただね、まあジグストとかあとは、まあ 10g 前後、まあ 7g 前後もねすごい使いやすいんですけども、まあこういう感じのね、ちょっと軽めのルアーまでも、こっちの深溝スプールでも十分使えちゃうので、まあ、そこら辺は、ギア比と、値段とあとは、買いやすさと、やっぱり店頭で実際に触ってみてそれからリール選びたいんだなんていう方は、このねゴライアス各、釣り具屋さんに、間もなく並び出すということなので、まあ、そこでね実際のこの握り心地とかどうなのかとかね確かめてから買うのもナイスじゃないかななんていうふうに思います。ここら辺もねすごい、ロープロでなんというかここら辺も手が痛くならないようにちょっと削り込まれていたりしてですね、であとはこの力の入りやすいハンドル部分ですね、ここら辺もね非常に快適に使えるので、3万円アンダーで何かねいいリールないかななんていう方にはこのゴライアスね、ガゼン一つおすすめの機種になってくるんじゃないかなと思いますので、まあ3万円超えてくるとね、まあこういったグラビアスもありますけども、新しいメタニウムとかね、まあいろいろなリールありますんでね、まあ2万円台中盤で何か、トラブらない、いいリールが欲しいなっていう方なんかには、一つねおすすめのリールなんじゃないかななんていうふうに、思います。はい。というわけで、本日の釣り講 TV はこちら、もう間もなく登場のですねジーニアスプロジェクトの期待のニューリール、ゴライアス、これでね釣りしてみたらね、いいバスが釣れたよってこういった動画でした。はい、釣り講 TV でした。また会おうぜ。